皆さんこんにちは。チベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビの天神ラクフェルと申します。チベットダライラマ法王、そして CGA に関する1週間のニュースをお送りいたします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はラダックでの1ヶ月半にわたる活動を終えました。ダライラマ法王はヒマーチャルプラデシュ州のモンソンによる豪雨の被害に憂慮を表明されました。弁髪の出席大臣はフォーラム2000での講演のためプラハへ出発しました。国連特別報告者であるオボガタ・トメヤ氏の報告書を受け、ノルジンロマ大臣は我々の懸念を裏付けるものであると述べました。ネイル大学はチベット人学生に着せられる法外な学費を免除しました。チベット事務局カトマンズ、台北、パリにてそれぞれ新たに代表、事務局長、そして調整官が就任されました。ダライラマ法王はラダック州例での法は講演、巡礼、就任式、そして地域のイベントや行事への参加といった1ヶ月半にわたる活動を終了しました。8月25日木曜日、法王はチョクラムサルのダルマセンターにて一般市民を対象に講演して、ラダックの人々の愛情と献身に感動したと述べ、長生きして人類のために奉仕し続けるという決意を新たにしました。法王はまた同日、文化と教育の研究所である国際文化倫理研究所の創設を祝福されました。法王が8月26日の朝、ヒマラヤ地域を離れてインドの首都に向かう前に、ラダック仏教協会とラダック総員協会は共同で法王との昼食会を8月25日に開催しました。23日火曜日、法王は例のディスキットシェルにあるトゥプテン総員に新たな学習センターを開設しました。またラダック自治産学開発協議会の招待でシェ地学のシンドガットで別荘の昼食会に出席されました。I always consider 7 billion human beings, we are same. Same way born, same way die. And our life begin with the mother's affection. So at the time of dying, you surrounded by your trusted friend and really showing affection, you feel much happier. 8月22日月曜日、ダライラマ法王はヒマーチャルプラデシュにおけるモンスーンによる豪雨のために多くの人命が失われ、居住や生活基盤が破壊されたということに憂慮を表明しました。法王は同州のジェイラム・タクル州首相へ書簡を送り、被害者への哀悼の意を表し、祈りを捧げられました。また連帯の証としてダライラマトラストからの救援救助活動のための寄付を行われました。中央チベット政権の弁髪出席大臣は8月25日木曜日、第26回フォーラム2000に出席するためダラムサラを出発しました。フォーラムでは一連の会議に出席する予定です。24日、出席大臣はダラムサラのマクローダガンジに新設された多目的施設プンゾカンサラを落成させました。大臣はダラムサラ居住区担当官のグンチョクミンマル氏の案内で施設を視察した後、行政や市民が一丸になってこのプロジェクトを成功に導いたことを高く評価し、
この新たな施設を最大限に活用するよう地域住民にアドバイスしました。前内閣と前居住区担当官により新設プロジェクトが始められたこの新しい施設の資産価値は推定2兆90万ルピーで、建設プロジェクトの総費用のうち 85% は中央チベット政権の内務省が負担し、残りは地元ダラムサラに住むチベット人コミュニティによって供出されたものです。施設の中にはコミュニティホール、レストラン、そして展望などがあり、居住区事務所のガイドラインにのっとって一般市民に貸し出されます。ペンバスリン出席大臣は同日ダラムサラで開催されたチベット青年会議場主催のダライラマ制度の妥当性と意義に関する2日間の会議の開会式にも出席しました。大臣はこの会議でチベット人に対してダライラマ法王の指導のもと統一され調和の取れたコミュニティを作るために相互理解を深め認識を広げようと呼びかけました。さらに歴代のダライラマ法王がチベット人と国家の利益のために天文的な貢献をされてきたことを偲び、特に当代のダライラマ法王14世が亡命中のチベット文化遺産の存続に多大な貢献をされていることへの感謝を示しました。現代的形態の奴隷制担当の国連特別報告者である小保方智也氏は、チベットにおける強制労働の仕組みはウイグル自治区で見られるものと同様であると指摘しました。チベットでは大規模な労働力移行プログラムにより、主に農民、遊牧民、その他の農村労働者が定義のかつ低賃金労働に移行させられたと述べています。情報国際関係省のノルジンローマ大臣とチベット事務所ジュネーブのティングレイチュキ代表はこの報告を受けて、チベットではチベット人が強制労働にさらされているという CTA の懸念と主張を正当化するものであり、タイムリーなものであると述べました。ウイグルとチベットに存在する強制労働については、小保方氏は国家が強制している2つの制度によるものであると指摘しています。1つ目は職業技能教育訓練所制度です。これにより少数民族が拘束されて労働に従事させられています。2つ目は労働者の意向による貧困削減政策です。これは農村の徐々労働者を第2次、第3次産業に移行させるというものです。国連特別報告者の小保方智也氏は2022年9月12日から開催される第51回人権理事会にて最新の報告書を発表する予定です。4月28日、タルラムドルマ・チャンラ教育大臣と人命局長はニューデリーを拠点とするインド一流のジャワハラル・ネール大学のサンディ・シュリ・ディ・パンディット教授兼副学長と会談しました。その後、大学側はチベット人学生に対して留学生が課される法外な学費を免除するという発表をしました。2022年7月1日、同大学入試課のウェブサイトでの発表によりますと、副学長は2022から2023年度入学のチベット人学生の学費は同様に入学したインド人学生の学費と同等とすると宣言しています。インドにいる亡命チベット人の多くはセーターの製造販売業などの季節労働を主な収入源としています。そのため2019年の学費値上げにより亡命チベット人3世4世らの進学への希望は制限されてしまっています。8月18日木曜日、チベット事務所台湾ではミンギュル・ユテン氏が正式に事務局長として就任しました。バワ・キャルサンキャンツ代表はこの引き継ぎ式に出席しました。8月21日日曜日、
チベット事務所パリでは新調整官のトップテン・スリン氏が前任のナムギャル・サムループ氏から職責を引き継ぎました。チベット事務所ベルギーの陸前中連元官大王は立会人として引き継ぎ式に出席しました。2022年8月19日で CGA 内閣が発行した回覧によりますと、シェルパ・ロパン・トルコ・ガワン・シュルプ氏がネパールのチベット事務局カトマンズの代表に任命されました。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴どうもありがとうございました。皆さんにとって今週も良い1週間になりますように。はい。